無事くしゃみという曲の MV 撮影が終わりましたよ。今回のMV なんですけど、エキストラのみんなが素人さんなんですよ。うちのライブによく来てくれるみんなが手伝ってくれて、でなんと本当通行人とかだけじゃなくてくしゃみの演技をするというちょっと難易度が高いものだったんですけど、皆さん丁寧に本当に上手にやってくれて、やっぱり撮影も進行もですね、非常にいい感じで進めてたので、無事時間内に取り入れることができましたよ。くしゃみっていう曲なんですけど、くしゃみはもちろん花粉でアレルギーでくしゃみをしたりとか、人によっては太陽光で太陽光を見たらくしゃみが出るとかいろんな人いると思うんですけど、これは昔の好きな人を思い出すとくしゃみが出てしまうという人のそういった物語というか歌なんですけど、非常に切なくも楽しい歌なので、ぜひ MV 見ながら聴いてくれたらなと思います。大場作成してありがとうございました。